まあ、前回より良くなってたし、今日のピッチング内容っていうのはすごく良かったので、まあ、かなり仕上がってきたかなと思います。まあ、すごく感覚も良かったですし、前回チェンジアップの感覚っていうのがあまり良くなかったんですけど、そういう部分も修正できたので、すごくいい登板になったと思います。エラーは良くないんですけど、まあ、ちょっとグローブがねまだ新しいんで、はい、仕上がってくれば取れると思います。はい、グローブのせいにしておきます。ちょっとまだ硬かったです。悪かった部分を今日修正できたというのは良かったですし、今日全球種ある程度こう自分のいい感覚で投げることができたので、まあ、これを継続しつつもう少しねバッターを抑えるっていう感覚を取り戻していきながら、三振を取りに行くときにしっかり決めきれるようなボールっていうのを精度としてもう少し上げていきたいなと思います。